カーはムニクラ。ここまで7つのアシストを決めているムニクラ、どこを狙うか。米原、最後福田が決めた。最後左足伸ばした福田、これでチームトップ4ゴール目。またしてもセットプレーから岩手が先制です。前半の19分、ここで最後米原、深井が競り合って左足を伸ばした福田です。もう一度見てみましょう。深井がヘディングでスラしたところ、最後左足伸ばしていきました福田智也。これで先制した試合数が岩手は7試合目、先制した試合は負けがありません岩手。